こんにちは。高齢者と毎日ユンタクのユイコールです。今日も沖縄県は台風の中にあります。まだ暴風警報が解除されてませんので、各地の方は気をつけてください。ユイコールではこのような台風の時でも毎日高齢者の安否確認見回りサービスを行っております。同じように医療関係者、介護施設の方は台風時でも大変だと思いますけど、通勤には十分気をつけてください。高齢者の見回りサービスを行っています。どうか一人暮らしの高齢者のためにユイコールを活用してください。よろしくお願いします。70歳以上の一人暮らしの高齢者のためにユイコールをよろしくお願いいたします。